2000年から僕と共に新たな伝説を作ります。マシンは HKS アルテッツァ。2000年東京オートサロンに初登場した改造無制限のチューニングカー HKS アルテッツァ。このモンスターマシンがいよいよ始動。レーシングカーをも超えた最速チューンドアルテッツァが誕生した。ボディはフルカーボン化でおよそ 500kg 軽量に成功。空力デザインを重視した大型エアロパーツの採用で強烈なダウンフォースを得る。かっこいい。これがいいんだよね。エンジンは 3S をベースにストロークアップして 2.2リッター。もちろん内部も HKS スペシャルパーツを使用。まあ表向きはこんなこと言ってるけど、ちょっとタービン変えりゃブースト上げてもうすぐ1000馬力だよ。ジオメトリー変化を理想に近づけるため純正の2倍の長さのアームを装着した。このアームはフォーミュラカーなどに使われる翼断面黒森パイプ。これは空気抵抗を減らすために使用される。ここまでは揃ったけども、ドライブシャフトが来てないんだよね。タコ車の持つコースレコードを塗り替えろ企画第1章。ドラ様ようやくついてお初の走行シェイクダウン。HKS セリカの生みの親でもあるご存知、小藤メカ。場所はスーパーラップの舞台、筑波サーキット。ちなみにここのコースレコードは噂では GT 仕様の GTR が持つ53秒。本日は最初ということでブースト本間8の400馬力から。ちょっと窓開けてます。なんかさ、でもどっか開かないとさ、窒息死しちゃうよこれ。知ってるよ。ブレーキもちゃんと効いてる。じゃあ今フルロックさせたらさ、うん、ちゃんとあの効いてたから大丈夫。バランスも、うん、まずはまっすぐ走るか、ちゃんと止まるか、電気系統がちゃんと作動するかなど基本のテストが今回のシェイクダウン。まだ攻めてません。もう JTCC のタイム超えてるじゃん、うん、全然楽勝。しょっぱなからかなりの手応え。アキラもアクセルを入れる力がだんだん強くなってきたぞ。違う、ガスケツもそうだけど、火が吹いちゃってる。そっから火、うわ苦しい。もう涙目だよもう。ごめんなさい。走る前に燃えたらごめんねって謝っといたんだけど、いや本当にちょっと火がついたんで一瞬ドキッとしたんです。まあね、車熱材が燃えただけなんで、車としてはね、かなりね、完成度高いです。いいですか、うん、まだ何もしてないですけどね。パッと1分切っちゃうから、とにかく止まる、パワーかけて進むがしっかりくれて、車のがやれてるので、ただ今、ディップルートにおきまして多分、望み通りのタイムがうまくいって3秒で、もうちょっと時間かけてセッティングすれば2秒とか。次はいよいよタイムアタック、お楽しみに。